お疲れちゃんスラットです。今日はですねこちらジョイスキルデッキ紹介していきたいと思います。さあというわけでですね、強化された ジャイです、はい、ジャイがねめっちゃ強いんですよ。そうめっちゃ強くて、ジャイスキルデッキがね前シーズンマルチのジョイでもすごい流行ってたんですけど、まあ、今シーズンもね間違いなく強いよねということでやっていきます。でジャイスキルデッキはね結構昔からあるデッキで、これもまたねでいろんな組み合わせがあるんですよ。まあ最近だとこの圧着型もあるんですけど、圧着はねもうマスケでも十分強いです。マスケも強化されましたからね。であとはこのガゴとかがコウモリだったりミニペッカだったりダクピリがねとか、なんか結構ねいろんな方があります。本当無限ですね。でなんかダクネボーラ型だったりとかリーババ型だったりとか、マジで無限にあるので、まあ、今圧着が使えるなら一番おすすめは圧着ダクピリ3が5、まあ、これが環境型ですね。環境浪費が強かったり、まあ、あとはコウモリだとエリスピで処されたりとかがねあるので、まあ、ガゴのダクピリ型ですね。でまあ圧着いねえよって方はこのマスケダクプリサンガゴか、まあダクネボーラーあたりがすごい使いやすいんじゃないかなと思うので、ぜひそこも試してみてください。まあというわけでジェイスからやっていきます。さあというわけで、うなぎさん、あれ俺の知ってるなぎさんか、もうキョウキョウさんのチャンネルに出る卓球のうまい体育会系のなぎさんなのかさあということで、あー違いそうだな、鬼コカツを使ってる方なんですね、僕の知り合いの方はね。そうゴーストなんで多分違う気がします。でジャイスキラーのね立ち回りは、まあ立ち回りというか簡単に動き方がまあ2パターンあって、単純にこの端前からジャイプラスのスキラーですね、まあクロロアってこう10コスト使えると思うんですけど、まあ、10コスト全部使って端前からジャイスキラーするだけの、パターンがあるのと、もう一つが後ろからですね。でこっちの立ち回りが結構メインになると思ってください。後ろからまあ、ここ言うの来たから、ま、ダクプリで行くんですけど、ケツからジャイで、こう、形組んで、ジャイダクプリスケラで雪玉ぐらいまで打つみたいなのが、まあ、結構メインな立ち回りにはなってくると思うので、まあ、そっちで基本的に戦った方がいいかなと思います。で、そっちで戦って、1周目をケツジャイでやって、で、2周目で、端前ジャイスケラみたいなのが理想かな。だから、端前からジャイスケラポーンって行きたくなるんですけど、まあそれはほんと最後の最後でね、延長タイム入ってるだとか今しかないみたいな、なんかそういう場面があったら行けばいいんですけど、基本的にはなんかもう一生ケツ出しまくってください。はい、なんか日本語ちょっと難かった今。さあとりあえずなんでケツからね、あの形組むのが大事です。であんまりね攻めすぎないっていうのも大事になります。っていうのもむずいかもしれないんですけど、まあ、ジャイ出してスケラ打って、まあ、それぐらいでいいです。で、相手がなんか縦の選手とかガゴとか来たら矢波打つとかでいいですし、なんかね、変に一旦で折るところまでは考えなくていいですね。なんか軽くもうほんとジャイスキャラ一旦打って考えるぐらいの形でね。さあ、まあ、これはガゴまで追加してもいい気もするけどな。よいしょ。これでもね、見送っとけばいいんですよ。で、これある程度ダメージ入るんですよ。もうちょっと入ってほしかったな。でこの流れてくるのを、まあ、今回アチェクイですけど、アチェクイだったりマスケとかで、回収していくよねっていうのが、まあ、基本的なね立ち回りというか試合の流れかな。でこれまたジャイ合わせればいいですね。そのユニットが少ないので、なんか手札回しでね2個そのこの雪玉とかヤナム使ったりだとか意外と使わないといけないんですけど、よいしょ。さあ、まあ、ジャイもねとりあえず出し毒みたいなのがあるんでね。さあファイボがねいいエイムで俺に突き刺さってる。でこれはまあ雪打ちながらのカード回しで雪玉の遅延効果でダメージ与えていくよねと。でこれでダメージが入るんですよ。でここで流れてくるのを、まあ、マスケとかさっきのね他のユニットで耐えていくよっていう感じですね。でここ鬼教養でいきたいと思います。男のね、男の鬼教養、いやー鬼教養しすぎって思うかもしれないんですけど、まあ、これぐらいがちょうどよかったりします。で、なんならここに関しては、相手がダックプリの受けを使わないといけないんで、いっちゃいます。で、ガゴまで追加すると、このメガナイトもね、溶かせます。で、タルとか多分来るんですけど、おい、もうそんなね、さあ、タルもちょうどなかったということで、ぶっ刺さっていくよねという感じで、もう基本的にずっとジャイスキラ、ジャイスキラで後ろから組むのが理想で、まあ、最後みたいな場面では、しまいジャイスキラやっちゃってもいいかなと。マジ、落ちるとき最後みたいにね、ワンパンできるんだね。火力はバカ高いですね。はい。もうなんか本当にずっとジャイスキャラ打っとけば、勝手に倒れてくれるよねっていうのが、まあジャイスキャラの強い部分ですかね。なんで、その代わり防衛がちょっとむずいかもしれないですね。その、スケルトン部隊とかで守ろうとしたら、そこにね、雪玉とか矢波打たれたりするので、
なんか雪玉からの、スケルトン舞台とか、雪やの雨で許容だったりだとか、なんかこの、やっぱ相手が、こういうデッキだとね、あ、お前スケルトン舞台やろ、で、なんかまあ読みの攻めをしてくるんですよ。だからそこをいかにどうかわしていくかみたいなのが、なんか大事になってきますね。もうユニットがだってもう4枚ぐらいしかないですから、あ、こいつ、次3画語で守ってくんなとか、あ、じゃあ相手読みやの雨しちゃうとか、もう相手がね、なんかもう本当に逆に読みスペルを使わせられるっていうのは強みでもあるから、スケブ持っとけば最近ちょっとスケブが強いんですよね。下方してほしい。うん、なんかええ感じに、まあスケの数減らすぐらいしかないかもしれないけど、さすがに最近流行りすぎだなっていうぐらい流行ってますね。いや、これスケル打ちたいんですけど、打って雪玉もないのもちょっと辛いんで、一旦ステイでもいいですよ。さあ、まあ、インドボーラー、まあ、バルーンかフリーズかの2択で、まあ、どっちかなーって感じですね。さあ、もしかしてバルーンだったらやばいので、圧着は取っておきましょうか。タルが来たらバルーンです。さあ、来なかったので、スケラっぽいけどなー。まあ、ここでもうね、ランバー来たらジャイで釣ってスケラ打って一時交換みたいな感じですよね。これでもインドになるか。あー、さあ、バルーンでしたね。さあ、消え毒です。いや、どうしようかな、これ。一旦、カード回しします。なんか、血ジャイで、いやー、これ、生き毒な気もするんだけど、どうだろうな。僕もジャイスクラーをめちゃくちゃ使うわけではないんですけど、なんか、変に言って、今回の相手のデッキが、ボーラーインドベビドラとかのガチの防衛デッキなんですよ。守って、守って、守ってのフルカウンターデッキみたいな感じなので、あんま血ジャイがちょっと怖いかもしれない。まあ行くんですけどね。やっぱ行かなきゃ始まんないんでね。さあ、ユキのノックバックとかも使いながら、フリーズ。まあある程度はもうしょうがないですよね、これ。このベビドラぐらいちょっと溶かしてほしいな。圧着に。さあ、ジャイフ足して、まあインドには雪玉打つでしょ。で、これスケラ打てたらちょっと熱そうだけどな。ジャイの HP4% 強化がね、さあそこそこに響いてくるんじゃないのか、これ。さあ、もっと入れ、もっと入れ。あと、バルーンの一発もちょっと弱くなってるのがでかいですね。さあ、気づけば、今のでこんだけ入るのやばいっすよね。ズルじゃんってなるっすよね。で、フリーズ来るんで、来てからでもいいかも。さあ、で、雪玉で耐えてからの、いや、これ、スケ多分打ち得な気もするんだけどな。相手のボーラーのエイムが良さそうだな、あれ。うん。いや、打って、ワンチャンなんかええ感じに残って、みたいな。おー、直撃、あー、直撃、今残ったら使ったな。これ、早めに、ジャイがこれ止めます。いやー、来なかったか。まあ、でも、ここは、これジャイがプレッシャーになりそうですね。ワンチャンフリーズ使ってくれるっすね。オッケーオッケー。で、フリーズ使ったら、まあ、使ったらこっちのね。よいしょ、防衛が楽になりますね。うん。で、これランバーで受けられて、バルーンがいきますね。これやばいな。スケラ打って、カード回して、3画後追加まで行きたかったな、今ワンちゃん。いや、ボーラーの石のエイムがいい。さあさあさあ、粘り合戦ですね。まあ、雪玉あるのがね、ちょっといいっすよね。あ、これでもさ、もう俺、生き得じゃね？あと600なんで、これ攻めて、ね、スケラ打っちゃえばみたいなとこありますよね。スケラ打ったこれなかなか止まらないの、さすがに。ジャイが HP4%? うわ、4% 強化持って、あ、ダクプリが、なんかダクプリが、トゥン、いやー、あー、はみ出てる、はみ出てる。さあ、はみスケルトンがぶっ刺さって、OK! いや、ちょっと危ないんですけど、まあ、なんかね、ジャイフタで、なんかジャイがもうとりあえず強いので、HP 高いんでね。まあ、ジャイでもプレッシャーかけられるし、スケラでもプレッシャーかけられるよねっていう。まあ、結構カウンターが来るので、そこをこう、ちょっとね、怖いですけど。まあ、どうにか丁寧にね、はい、カウンターさばいていきたいですね。で、まあ、ダクネボールとかだったら楽チンっすね、これ。さあ、ダクネ型です。ダクネ型、まじ、ジャイダクネが強いので、ほんとジャイダクネ組んでスケラ打って、ジャイダクネ組んでスケラ打って、みたいなね。殺戮の悪魔。バルーン使いみたいな。なんか怖え名前してますね、なんか。さあ、そんなわけで。いや、マジ、ジャイダックね、組んどけば、これだけでもプレッシャーになるので、
でさらにスケラってなると、スケラも受けないといけない、ジャイも受けないといけない、このダクネもねやっぱコウモリうざいですから、もうジャイダクネスケラ打ってあのインドラに生き玉打っとけばみたいなのがありますね。さあこれもうえぐいですよ、これで勝てますからね。さあジャイダクネスケラ打って、まあ、これインドラね雪打ってあげると、この間にねジャイがターゲット取ってくれる時間が増えるので、まあ、よりね、まあ、スケルトンラッシュが刺さるよねっていう感じかな。でこれはまあこの後から適当にねさばけばいいよねっていう。さあもうこれ柳打っていいんじゃない、やばい振り付くかな、まあ、来てからコウモリぐらい出せばいいかな。まあトルネぐらいなら許容でいいかもね。さあちょっと痛いですけど、マジでケツからジャイダクネでスケラ打つだけでもう僕なんかダメージリードしてますから。で今回の相手がまたさっきと同じような感じのスケラバージョンですね。間の出来がバルーンではなく多分スケラかな。さあまたケツジャイでもいいかな、ボーラーでもいい気もしたけど、まあまあなんか一旦組んでから考えましょうか考えることを放棄します。だから僕びっくりする以上、びっくりするぐらいダメージが通るんですよ、これはマジで。刺さりすぎやろっていう。さあ、インドラはね、雪玉で手前にしてあげて、スケラ打ちます。これで、相手きついですからね。もうすべてがきつい。で、あのアイビズもね、召喚時ダメージちょっと強いですね。あでも、さあ、倒れていくと。えぐくないですか？てか、相手全然バルーンやない、かい、言うて。普通に、スケラやん。いやマジでほんとジャイスケラでね、スケラ打つだけで折れるんですよ。でこのまた矢の雪玉がいいっすよね。マジで矢の雪やれば何でももうぶっ刺さるっていう。やっぱスケラって吹き矢とかアーチャーガゴ縦線とかの、まあ、あの矢の雨処理軍団、まあ、矢の雨処理されるようなユニットがや厄介なんですよ。矢の雨ない時はね、まあ、矢あるんでぶっちけマジで何でも止まるっていう。で矢の雨でこのねアイビズとかの、まあ、HP を減らしながらねカウンターをね少なめにしてもらってね。さあちょっとやばいですけどね、このコウモリぐらいでちょっと頑張ってほしいな。いやーコウモリ頑張ってる。でまあ矢の雨もあるしな、これ本当にやばかったら最悪のジャイ受けとかね。おいよいしょ。さあそんなわけでマジダクネチンパンですね。まあダクネ顔されましたけど言うて強いですね。まあこういうスケラデッキにはね合いますね。でまあ他だとほんとここ最近強化されたねマスケミニペ型かな。さあまあこれも別に立ち回り全然ほんと一緒ですね。うん、でまあなんならアチャクより回転速くなるんで、まあミニペとかもね、そうボーラーよりまあちょっと高回転めなジャイスケラって感じ。マジジャイ出して、てか、ま、ジャイミニペ組んで、スケラ打って、まあ、コウモリ追加するか、まあ、一旦ステイするかみたいな。さあ、これクロス来たので、ま、さすがに許容しながら受けます。うん。で、まあ、これ一応スケラ打ちます。打ってから考えてください。打ってから、相手、この、アーチャーだったらいいけどね。さあ、バルキリーと。でもこれも暇なので結局、雪玉ぐらいちょっと打ってね、暇しときましょうか。いやこれえぐいっすよ。これだって、俺らがダメージリードしてるんですよね。で、バルキリーはね、コウモリぐらいでやって、まあ、今回のジャイスクラはちょっとだけ回転が速いから、まあ、次のクロスにはね、端前ジャイ合わせられるよねっていう。これどうしようかな。ジャイケツからするのさすがに怖いんで、端前スケブぐらいで暇つぶします。圧着めんどいっすけどね、あれ。うん。圧着出てくるとまた話はちょっと変わるけど、まあまあまあ。さあ、まあまあ、ミニペもね、ちょっと出してあげよう。これもう一個カバーないとやばいかもね。あぶねえ！さあ、怖い。ミニペの攻撃速度がね、6% かな。そう、上がってたのが今ちょっと活躍しましたね。さあ、1400です。1400はぶっちゃけ始まりジェイスケラすれば折れそうです。ほんと破壊力パないですからね。そうそうそう、あのキング狙うのも結構強いですね。その11になった時に結構ダメージ入るんだね。さあでもここはうわうまい、それはびっくり、ガチでやばいね今の、今のはやばいね。
いや、これテストはちょっと残るのめんどくさそうなんで。今のはやばいよね、マジで。普通にうますぎん？ちょ、コウモリ追加しちゃおう。これうざいと思うんですよね、このコウモリ。で、雪打って、遅延効果がかかるんですよね、これで。で、ここで、ちょっと稼いでほしいな。サトレを使う。今、バックうまいね、来ましたね。まあでも、こうなったら、俺の方が有利じゃないか。俺だって、ジャイスケラすればもう、タワー落とせるぞ、ぶっちゃけ。そう、ジャイ、デスケラ、ちょっと内側目にやりすぎると、バルキリーで餌にされちゃうかもしれないけど。さあ、で、雪玉暇なんで打ちながら、いや、マジで、いや、ほんと、ジャイの HP 増えたんで、ジャイがターゲット取ってる時間が長いんですよ、タワーの。うぇい。ジャイスケラ打つだけね。打つだけダメージが入ります。まあ、あとはエリババが溜まりますね。まあ、本当どの方も好みだとは思うんですけど、まあ、とりあえずジャイが強いので、まあ、ジャイマスケは安牌する。まあ、ジャイマスケ、まあ、僕意外とダックプリ派かな。まあ、ミニペマ強いんですけどね。そう。うん。いや、まあ、ジャイエリババは、あんまスケラ打たないっていう。でもジャイエリババで勝てちゃうっていうデッキなので、まあ、ちょっとジャイスケラとはまたね、離れるかもしれないんですけど。まあ、このデッキはこのデッキでやっぱ良さがありますよね。スケブもあってリババもあるので、陸に関してはマジ強いよね。さあ、マジジャイスケラは余裕で欠場していいですね。はい、ペック来ました。やばいです。まあやばいんですけど、結局この、なんて言うんですか。エリババとか、まあなんだろう、マスケとかスケブとかあるんで、ペッカを溶かせるのと、ペッカを受けることもできるんですよね。さあ、一旦ここで、うちのエリババ全然ペッカ殴らんやん。ちょっとやばいやばいやばい。え、サボりすぎやない？あいつら。やばいやばいやばい。俺の思ってたのとなんか違うんだけど。うん。さあ。なんかええ感じに受けたいですね。どっかが残ってほしい。まあ左雪玉ぐらい使ってもよかったかもしれないんですけど、まあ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 、今の状況これだけで押されたのはいいでしょう。まあスケブコウモリどっちかザップ打たれるんで、まあどっちか残りはね理論でいきたいですね、今みたいな。うん。でこれね、多分アド取ったと思うんですよね。まあペッカ来るかもしれないんですけど、まあボーボイからのか、うわユニットボーイか、これ結構ダメージ稼ぎたいよねっていう。これジャイがね結構殴るっすよ。いや、この雪玉いらないっすね。間違いなく。この雪打つぐらいなら防衛にね、雪玉使った方が良かったよねっていう。さあ、やばいです。ちょっとだけやばいです。まあでも、これは、エレキ許容の、もう許容ゲーですからね。さあ、コウモリちょっと遅いのは、年齢的なやつ。さあ、でもダメージ的には全然負けてないです、ちなみに。オシャンティ受け方でね。うーい。なんならこの工場美味しいよ、言うて。ここでスケラ打ったらあんたさんきついんちゃう、言うてね。コウモリもね、追加してね。ケツマジアちゃか。あ、エレキっすね。コウモリ踏むように。おー、違う。さあ、スケルドナッシュが入ってく。えいよ。いや、そこにザップ打っても折れないよ、タワーは。さあ、雪玉も使いながら、マジね、上手い人らこのね、雪やな雨のね、防衛が上手いんですよね。さあ、これは？おい、おい、おい、どすこい。危ない！おい、さあ、ナイス。さあ、そんなわけでね、まあ、初手決意は、ペッカに対してはね、ちょっと怖いかもしれないんですけど、まあ、逆にそれをしてしまっても、戦えるよねっていうのが、もう、ジャイスケラのね、はい、一発の破壊力のね、強さですね。さあ、というわけでですね。まあ、ジャイスケラちょっといろんな方やったんですけど、まあ、個人的おすすめは着衣持ってるならこの方で、まあ、持ってないならダクネボーラーか。まあ、あとはマスケ、この辺もね、安牌かな。マスケ、まあ、マスケも、まあ、どれもおすすめですね。まあ、ほんとこの辺。はい、ぜひ使ってください。ということで、チャンネル登録、高評価もね、お願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。